語られる狂気の瞬間。中国中央テレビはラサでの報道で、今回新たに乳児を含む5人の焼死体が見つかったと発表。これで一般市民の死者は18人になったとしています。しかし、チベット亡命政策口付近で男性や警戒が上がっていた州